するにも自然現象が、この数列に当てはまっていると。そのように螺旋のように渦を巻いていくってことですね。はい。なるほど。はい。だ本当に今思ったのは、はい。宇宙の仕組みっていうのがあって、その通りになっているんだなとそういうことですね。みんなそのように展開してる。だから台風と銀河も同じ構造で成り立ってるってことです。自然ですから。自然というか宇宙の中のものは全部そうなってます。大きい小さい関係ないってことですね。要は相似形っていうことです。なるほど。はい。はい。はい。